はようございます、バーンです。今日もですね、水草を溜め込んだ、このリアカーのですね、水草を土の袋に詰めるという作業をやっていきます。それでは作業開始。はい、どうもです。とりあえず10袋分ぐらいまた、袋詰めできましたね。そうしましたら、また浜の方へ行って、残りの水草の返しをやっていきます。一旦カット。はい、そうしましたら、いつもの場所なんですけども、南端側からやっていったらですね、いつまでたっても北の端まで行けないんで、おととい、昨日かな、おととい、このね、途中までやったところから以降、北側をやっていこうと思います。砂利っぽいんでね、ちょっと道具も変えて、対応していきます。はい、どうもです。ですね、こっから向こう側に行くに従ってなかなか手つかずだった部分があらわになってきています。んで、ちょっとこれを見ていただきたいんですけれども、これね、ちょっと拡大して、じゃあ拡大ちょっと持ってきてみますね。この通りですね、これあのもうペースト状になった水草なんですね。で、だいぶ長いことはかなり匂いもひどいです。で、結局ここもね、土じゃない、砂のね、周辺がね、ちょっとね、あのね、灰色っぽくなってるじゃないですか。グレーっぽく。で、これがね、あんま良くないんですよ。まあ、正直言って臭い。腐敗した、ヘドロ化したね、水草がそこに、あって、で、そこから、こう、なんか土じゃないや、砂が汚れていくんですよ。で、ここのところにも、ちょっとだけ、水草の堆積層がありますよね。地層みたいですよね。で、やっぱこれをどけないと臭い砂浜になるんですね。まあ、だから一辺はちょっとこっちにあって、でちょっとここ砂がえぐれてしまった分については、ちょっとまた水草の季節じゃなくなった時に砂を元に戻してやるとかっていう作業がもしかしたら必要になってくるかもしれないですけど、とりあえずこんな、ここから手前はね、砂地になってもう裸足でも歩ける状態なんですけども、ここから先、裸足では到底歩けない、砂利なわけですよ。
だからあの一かきしてやったらもう この手前のようにね綺麗な砂浜になりますんで、まあ、とりあえずあのあともうそうですね30メートルぐらいかな、もうちょっとだやっていこうと思います。はい、どうもです。とりあえず霧のいいところで、一段落というか、この辺りにしておこうと思います。奥の方までね、あともう20メートル、10メートルぐらいなんですけど、ちょっとお見せいたします。こちらの方はですね、なかなか手が届きませんで、ひどい状態です。まあ、ここで水遊びすることはあんまないかと思うんですけれどもね、まあでも明日以降はちょっとここもやりたいですね。こんな感じですね。で逆方向は、こんな感じで一応クリアになりましたね。細かいカスがどうしてもね、フィードバック受けるんですね。ちょっとその細かいカスの回収をもうちょっとだけやって、で今日は終わりにしたいと思います。はい、どうもです。ちょっともうね、キリがないんでこの辺りにしておきます。ではでは。